本物の力が彼を作った。もしあなたが私を信じたくないなら、それらの働きを信じなさい。そうすれば、父が私のうちにおり、私も彼の中にいることを知り、理解できるようになる。ヨハネ10章38節。主イエス・キリストの親愛なる友人たち、あなたたちに平安がありますように。イエスの存在は魔術師ではなく奇跡を起こす人です。今日の朗読から、イエスはご自身の超自然的な行動を意図高きに父の力と結びつけています。He が言った例を見てみましょう。イエスは人々を癒してくださいました、と彼は言いました。父の名において私が行っている号。それが私について証しするものですが、もしあなたが私を信じたくないなら、それらの号を信じてください。そうすればあなたは知ることができます。ヨハネ10章25節と38節にあるように、父が私のうちにあり、私が彼の中にいることを理解してください。私たちの心を試してみましょう。イエスに対する私たちの信仰は疑いのないものでしょうか？私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンスハルト氏を招待し、美しい高齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、次のような称賛を挙げます。主よ、私を試してください。主よ、私を試してください。私の心と心を探ってください。私の目はあなたに向いています。主よ、愛しています。あなたの存在が恋しいです。主よ、いつもあなたのそばにいたい。あなたの存在を楽しんでください。ホサナを歌ってください。玉座に座る我が王のために、私は栄光を与え、拡大します。あなたは崇拝に値する人です。ハリー・フーディーニという世界クラスのマジシャンがいて、たびたび素晴らしい逃走シーンを見せてくれます。彼は手錠をかけられ、袋に入れられ、木箱に閉じ込められましたが、常に逃げ出すことに成功しました。彼には超自然的な力があると考える人もいたが、フーディーニ自身は彼のトリックはすべて説明できると認めた。ウィスコンシン州の博物館がフーディーニの有名な逃亡シーンの秘密を明らかにする展覧会を開催したとき、多くのマジシャンはマジックの秘密を明らかにすることは倫理規定に違反すると述べた。この展覧会は、フーディーニが奇跡を起こす人ではなく、魔術師であることを証明しました。イエスのこれらの並外れた奇跡は、世界史におけるイエスのアイデンティティを裏付けています。さて、神を信じるすべての人々を通して神が示すすべての働きは、この世における神の正体を明らかにしています。私たちはその真実を私たちの生活の中で証明したことがありますか？イエスは個人的に主であり救い主として私たちが信頼するに値するお方です。アーメン。今日のインスピレーションは、欺瞞に満ちた世界において、イエスは救いの奇跡を提供する、です。Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku
Aku cinta padamu Tuhan.